先日私は YouTube ファンフェスタ 2019YTFF というイベントに参加してきました。その時の模様を Vlog 風にお伝えいたします。12月4日水曜日、海浜幕張駅近くの幕張メッセで行われました。リハーサルがあるため、僕は会場に10時入りし、関係者入り口から入りました。控室は個室になっており、向かいの部屋はカジサックさんの控室でした。通用口のパスとタイムスケジュール表、あとは食券を2枚いただきました。ちゃんと食券2枚使って食券乱用してきました。ケータリングルームにはフルーツとお菓子、お茶、ジュースなどが飲み放題。お弁当は食券と引き換えに並んでもらいました。美味しそうですね。てか美味しかったです。ここは開演3時間前の招待客の入り口。もうお客さんは結構来ていましたね。イベントはこんな感じでした。ヒカキンさんから金の盾をいただき、壇上に立ちました。関係者ロビーの壁を背景にみんなが記念写真を撮っていました。とても華々しく素晴らしいイベントに参加させていただき、大変貴重な経験になりました。これも視聴者の皆さんがチャンネル登録をしてくれて動画を見てくれてるおかげだと思います。本当にいつもありがとうございます。これからもよろしくお願いします。